めっちゃ速い。最後は晴れる日が来るのさ。行けよ行けよ。小樽投手。で、相手の狙いとしては、このインサイドに相手よりも走って、相手よりもたくさん点を取る。いい残してあげろ。しっかり結果残して楽しんで勝って帰りましょう。裏内定入れない。動いてないとこからこれで点取るぞ。オッケー。